落ちた輸送機に何かあるかも。水はあるかな。何かある。 行きますか。
砂は嫌いだ。よし、暑いな。とにかく水を探そう。で、水を飲みたい。井戸だ。ありがたい。よし、引き上げるんだ。冷えてなくていいから。なんだクソ。クソ。冗談だろ。どうしよう。よし、どこにいる、サーリー。どこにいる。頼むよ、ネイト。あれはオリオン座、あれが北斗七星。くっさ、海軍に入ればよかった。俺は誰と話してるんだ。ヘトヘトだ。サリー、助かった。歩くぞ、歩くぞ。このしがみつく根はこの砂利からどんな枝が生えてくるのだ。待てよ。人間の声をお前には分かるまい。あれはお前には壊れた偶像の山だけ。井戸だ。太陽が照りつけ、枯れ木には木陰すらない。コオロギの慰めにならず、乾いた石からは水音もなし。クソ、ぐるぐる歩いてただけだ。クソ。畜生ネイト。まぬけ、まぬけ、まぬけ。ただこの岩の下には影がある。赤い岩の下の影に来なさい。違うものを見せてあげよう。明け方背後を大股で歩く影でもなく、夕方背伸びしてお前を迎える影でもない。ひとつかみの死の灰でお前に恐怖を見せてあげよう。なんてこった。
になりたい。とにかく横になれない。ネイト、サリー、ネイト、サリー、起きろ、助けてくれ。さあ手を貸せ。ずっと探していたんだ。見つからなかった。どれだけここにいたんだ。そう、サリー、サリー、よし、俺はやる。サリー、サリー、今行く。サリー、もうすぐだ。あ、助かった、村だ。蜃気楼だったとか、そんなのなしだぞ。あ、くそ、ゴーストタウンか。見てみよう、幻影じゃない。ここ通ってみよう。そりゃないぜ。ああ、やった、井戸だ。やった。くそ、くそ、水がない。いい感じ。ああ、くそ、ダメだ、飲めない。何か使えるものはないのか。オーケー、銃がいる。